こんばんは、ミリタリーチャンネルラジオニュースです。今回はスウェーデンの戦闘機グリペンについて紹介したいと思います。このチャンネルは毎週土曜日に動画をアップしていますが、それ以外に今後はラジオニュースという形で不定期に話題のニュースをお届けしたいと思います。先日、オランダ、デンマーク、ノルウェーの3カ国が F-16 戦闘機をウクライナに供与することを発表しました。そして F-16 に続き、スウェーデンの戦闘機グリペンの供与が期待されています。今年、スウェーデンはグリペンを使ったウクライナパイロットの訓練を決定。しかし供与はまだできないのが現状です。グリペンを供与できない理由の一つとして、スウェーデンの NATO への加盟が最終承認されていないことだとしています。まだ NATO に加盟していないことから、スウェーデンは国防上グリペンが必要で供与できる余裕がないのではないでしょうか。まずは自国の NATO 加盟手続きを完了させる必要があります。スウェーデンってどういう国なんでしょうか。長い間軍事的中立国であったスウェーデン、その中立を守るために自国の防衛力を強化し続けてきた国です。他国に頼ることなく、兵器も自国内で開発することに力を注いできました。戦闘機もその一つですよね。グリペン開発時に要求されていた性能は、安い、軽い、速い、そして北ヨーロッパの寒冷地に対応できることです。一面が雪に覆われるこの地域、そんな雪道の高速道路上を800メートル以内で離着陸できることが求められたそうです。この短距離離着陸能力がグリペンの優秀なところではないでしょうか。先日供与が発表された F-16 は素晴らしい性能を持った戦闘機です。しかしウクライナにとって使いやすいのはグリペンではとも思います。 F-16 には巨大なエアインテーク、吸気口があり、異物が入りやすい形状です。路面状況が悪い、離着陸のスペースがあまり取れないなど、コンディションが悪い状況で運用しやすいのはグリペンです。グリペンの着陸装置はひどい路面状況にも耐えられるほど強力だと言われています。どんなところからでも飛ばせる、整備が簡単、すぐ再出撃できる、そんな戦闘機です。それではグリペンの詳しい紹介を。グリペンは1980年代に開発されたスウェーデン製の戦闘機です。1993年からスウェーデン空軍で運用が開始されています。メーカーはスウェーデンのサーブ社です。サイズは小ぶりな軽戦闘機。1機のターボファンエンジンで飛行する単発機。JAS と書いて YAS と読むんですが、 YAS-39 はスウェーデン語の頭文字を取ったもので、戦闘、攻撃、偵察の意味があり、用途としてはマルチロール機にあたります。アメリカ軍のマルチロール機では F-16、FA-18、F-35 などがありますが、それらは往々にして大型で高コストになってしまうという側面もあります。グリペンは航続距離、兵器搭載量、ステルス性を捨て、最高にコスパのいい戦闘機を作り上げました。軽量化にも成功し、最高速度はマッハ2以上。あれもこれもと最新技術を詰め込みがちなアメリカとは違い、潔い設計で大成功を収めています。ネットワーク能力も完璧を目指さず、後のアップデートにより実現させることに。これまで短座型の A、複座型の B、同じく C、D と改良されてきましたが、
現在の最新型はグリペン E。 E 型をスウェーデン空軍が60機、ブラジル空軍が E 型28機と F 型8機の購入を決定しました。グリペンの外見は三角形の主翼、デルタ翼にカナードを組み合わせた形です。クロースカップルドデルタ形式といいます。欧州の戦闘機であるラファール、ユーロファイター、タイフーンなどに取り入れられています。使用しているエンジンは戦闘機 FA-18 ホーネットと同じ F404 ターボファンエンジンを搭載。 E 型からは FA-18 スーパーホーネットと同じものを搭載しています。これによりアフターバーナーなしでのスーパークルーズが可能に。ヘルメットマウントディスプレイはユーロファイターで採用しているものを改良したコブラが使用されています。 E 型からはブラジルのメーカーが開発したものを採用しました。ステルス性も低く、航続距離や兵器搭載量も捨ててしまった代わりに、ソフトウェアをアップデートしながら高い電子性能力を持たせています。そしてなんといっても価格、機体価格は F35A の約半分。グリペンのいいところはスウェーデンとサーブがリース契約による貸し出しを行っているということ。金銭的に厳しい状況の導入国に対してその国で部品製造を行うなど対策が取られています。これまでチェコやハンガリー、南アフリカなどに輸出されています。ウクライナの戦闘機の保有数ですが、もともと旧ソ連製の戦闘機が100機以上、しかし現在何機残っているのかは不明です。そして先日 F-16 の供与が決定し、3カ国から計5、60機確保されています。現在スウェーデン空軍はグリペン C と D を計100機ほど保有しており、そのうちの60機は E 型に置き換えようとしています。今後スウェーデン空軍が置き換えた数十機のグリペン CD がウクライナに供与されるのではないかと期待されています。そして搭載できる兵装、搭載可能な兵器は様々で、 NATO やヨーロッパの兵器を搭載することが可能です。アメリカ軍が運用している空対空ミサイルアムラームや精密誘導爆弾のジェイダムに加え、スウェーデン産の対艦ミサイル、ヨーロッパ各国で共同開発した長射程空対空ミサイルミーティアなどが搭載できます。有事の際には高速道路からの離着陸を想定して設計されたため、必要距離は500メートル前後と非常に短いのが特徴です。 E 型からは電子装置もかなり強化され、ステルスでは F-35 に負けますが、とにかく安価で飛行性能、メンテナンス性、電子性能力に優れたグリペン、運用する環境、任務などによってはもしかしたら F-16 よりも F-35 よりも優れているかもしれません。次回のラジオニュースでは皆さんのリクエストにお答えする形で映像集を作りたいと思います。ぜひコメント欄に見てみたい米軍の映像、リクエストお待ちしています。それではおやすみなさい。